はい、こんにちは、こんばんは、コンコンです。またね、新しいコラボイベント、ウルトラマンコラボが来ましたね。で、ウルトラマンって、前一回、リメイク版のウルトラマンみたいなやつとコラボしてたんですよね。なんで今回ね、進撃の巨人の再コラボの時みたいに再販がメインかなと思ったんですけども、まあ、今回はね、リメイク版のウルトラマンじゃなくて、まあ、旧ウルトラマンっていうことでね、新しい要素がいくつか来てますね。で、今回ちょっと英雄は来てないんですけども、新しい基地スキンがね、来ております。ダイブハンガーってやつですね。ちょっとウルトラマン詳しくないんで、これが何なのかいまいち分かってはないんですけども、まあこれがね、来ているので、ちょっとね、性能の方見ていきたいと思います。はい。で、こいつの性能なんですけども、まず使用能力ですね。こいつは全ユニット攻撃加算 10%、そして生命加算 10%、そして新工事海軍ユニット攻撃加算 30% がついてますね。ですので、海軍で進行するときであれば、攻撃加算が 40% つくっていう形になりますね。で、これなんかね、見たことあるような数値なんですけども、前ね、宇宙戦艦ヤマトのスキンの時に、同じようにね、空軍で進行時に攻撃加算 40% になるっていう、そういうね、バフがついてましたね。それとまあ似たような感じの、まあ、海軍バージョンっていう感じになりますね。で、宇宙戦艦ヤマトコラボの時に計算したところ、攻撃加算が 40% あったら、氷キリンですね。今までよく使われていた。これよりも、まあ、ダメージが出るっていうこと、結果が出てるんですね。まあ、ですので、まあ、今回のこのダイブハンガー、まあ、こいつが氷キリンよりもダメージが出る海軍向けのスキンっていうことになりますね。まあ、ですので、今後はね、橋とかを使った後に切り替えるスキンとして、このダイブハンガーがね、使えるんじゃないかなと思います。まあ、ですので、この使用能力は、まあ、対ボスですね。まあ、そういったところに使っていけるんじゃないかなと思います。続いて所持能力の方ですね。で、こちらが全ユニット攻撃加算 10% と生命加算 10% っていう、いつもの効果に加え、初期ドック収容数プラス10っていう効果がついてますね。で、今までなんか、このドック収容数とか増えるときってなんか20増えるとかね、多かったんですけど、今回なぜかちょっとへぼくなって10ですね。まあ、ただそれでも、普通に正攻法でね、ドックを増やそうとしたらかなりのダイヤがかかってきますので、まあ、このね、ドック収容数プラス10だけでも結構価値があるかなと思います。ですので、とりあえずこの使用能力、所持能力っていうところで言うと、まあ、海軍使いの方はね、まあ、十分に買う価値があるんじゃないかなと思いますね。はい。そして、一番気になるのがこのスキルですね。で、これが派出所と同じような感じで、特有のね、基地スキルを持っている形となります。で、これのね、効果はよくわかんなくって、財宝をランダムで1から3個獲得するっていう、まあ、効果なんですよ。で、この、財宝って何やねんってのが正直全然情報がなくて、で、このビックリマークを押しても、装飾品マーメイドを含むアイテムの中からランダムでって書いてて、まあ、どうもこの謎のね、装飾品が手に入るっぽいんですけど、他に何が出るのか全然わかんないんですよ。なんでこれがちょっとね、判断がしづらい、効果になっております。で、私もちょっとね、買ったばっかなので、全然、何が出るか分かってないんですけども、ちょっとね、試しに一回ね、使ってみようかなと思います。これ、じゃあ使っていきますよ。さあ、何が出るかな ?OK! ほう、なんか謎のエフェクトが出た感じがするが、あー、なんか出た。うん。なんか、何の確認のウィンドウも出ないのね。どこに入ったんだ?これか。財宝。これ2個手に入りましたね。じゃあこの2つ開けてみますか。よいしょ。はい。バンバン3つとダイヤ100ですね。なるほど、なるほど。うんうん。まあ、バンバンはちょっといらないですけど、ダイヤ100は結構いいですね。これは前に手に入ったらね、1ヶ月で3000ダイヤとか手に入る形になるので、まあ悪くないのかな。うんうん。ただちょっとね、内訳とか確率が全然わかんないので、なんとも言えないですね。ただまあダイヤが出るってことは分かったので、まあ多少ね、リターンは期待できるかなっていう感じですね。はい。まあ、これも多分窓かとかと一緒で、長く使えば使うほど、まあ、回収できる効果だと思うので、まあ、結構いいんじゃないかなっていう感じしますね。はい。ただちょっとどうしてもね、この内訳がちょっとわかんないので、まあこれからちょっとね、まあ情報収集の方をしていきたいなと思ってますね。で、こちらの方、現段階では全然判断できないんですけども、まあ、いろいろね、情報が集まってきましたら、また、ブログの方にね、まとめて記事と書こうかなと思っておりますので、まあ、よかったらね、またそちらの方の、まあ、情報を楽しみに待ってくれたらなと思います。で、ブログの更新の情報とか、だいたいツイッターの方でね、つぶやいておりますので、まあ、その最新の記事とかね、知りたい方はぜひね、ツイッターの方のフォローをお願いいたします。
はい、という感じですね。なんでまあ結論を言うと、とりあえずまあ海軍使いの人は全然買って OK って感じですね。で、まあ、スキルの効果で多少ダイヤとか回収できますので、まあ、他のね基地とかよりはまあちょっと価値が高いんじゃないかなっていう感じです。ただ多分これもマドカとかと一緒で、まあ、そんなに過度な期待はしない方がいいって感じですね。なんで元が取れるとかそういうのはあんまり期待せずに、単純にまあちょっとね副次的な効果として多少回収できるよっていう感じの印象でいいと思います。基本的にはこのね初期ドックが増やしたい人は買い、まあ、そんな感じの、判断でいいんじゃないかなと思いますね。はい、という感じで今回はね、ウルトラマンコラボの基地スキルの評価でございました。で、ちょっとね、今回全然情報が出てないんで、まあ、後半英雄が来るかどうかもちょっとわかんないんですけども、またね、まあ、英雄の方を追加されましたら、そちらの、考察もしていきたいなと思っております。はい、ちょっと短いんですけどね、今回こんな感じで終わりたいと思います。では、ご視聴ありがとうございました。またねー。